ちょっと小ぶりですが17センチぐらいかな。やっぱりイワナになっちゃうんだな、もうこっからはな。ちびイワナ。おお、割れた。白いね。白い。こういいポイントがありますよね。お、そこ。こういうとこ絶好なんですけどね。イワナでしたね。かっこいいけど。イワナ。あ、取れた。もうつられちゃってんかな。よし、来た。これヤマメだろう。あ、お、ヤマメだ。なんだこれ。なんだこれ。ほら。なんだこれ。でっぷり。なんか飲んでる。ほら、パンパン。ここはヤマメの一番いいポイントね。
いい魚つくだろう。釣られてなければ。ほら、いいポイントだ。釣られてなければ。ちきちゃダメなんだよな。そうなんだよ、ここにいて。釣られちゃってんのかな。あれだ、やっぱいたでや。俺いいポイントだもの。ここにいなくっちゃもうこの川いねえよ。大したサイズじゃねえな。イワナだよ。ヤマメじゃねえよ。どうしたの。イワナだよ。それも大したことないな。ほら、イワナ。いやー、ここでヤマメじゃねえんだ。ねえ、イワナくんだよね。綺麗だね。でもここヤマメじゃないんだ。